皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。アコギを買ったら見る動画ということでまあということでも何もそのタイトル通りの動画でございます。アコギを買ったら見ていただきたい動画でございます。皆さんが楽器屋さんに行ってギターを買ってお家に帰ってきた時とか、もしくは通販でギターを買ってお家にギターが届いた時とか、やっぱりこうドキドキワクワクするじゃないですか。あの曲弾こう、この曲弾こう、あんなことができたらいいな、こんなことができたらいいな、ギター弾けてこんなことができたら嬉しいぜ、うー妄想膨らむ、夢膨らむ、うーワクワクドキドキって感じになるじゃないですか。私は今日からギタリスト、僕は今日からギタリスト、うー練習頑張ったんでんで、おーみたいな感じになるじゃないですか。ワクワクドキドキして、ところがどっこい現実というのはなかなか厳しいものでございまして、教則本、楽譜、 YouTube、 いろいろこう見てもね、なんかいまいちパッとわかんねえんだよなーっていう人結構いらっしゃると思うんですよ。教則本パッと開いても、よくわからないって感じで閉じてしまったりとか、楽譜もバーッと開いても、読めないって感じで閉じてしまったりとか、 YouTube もね、いろいろこの画面越しにかじりついてすげえよく見るけれども、この人何言ってるかよくわかんないみたいな感じで挫折してしまっている人、何気に結構いらっしゃるかと思うんです。そんなあなたのための動画でございます。この動画はそんなあなたのための動画でございます。私から僭越ながらゼロから、私が僭越ながらゼロからあなたにレッスンをさせていただきます。この序章の動画からスタートして 1,2,3,4,5,6,7,9,10 みたいな感じで10章まで行くんですけれども、この序章からスタートして 1,2,3,4,5,6,7,9,10 って全部順番にバーンって練習していただくと10曲弾けるようになります。今まで楽器を全く弾いたことなくてもあなたが10曲弾けるようになるんですよ。これはパナくないですか。これはすごいことじゃないですか。これは半端なくないですか。そんな動画でございます。ぜひ最後までお付き合いいただければ幸いでございます。10曲ですよ、10曲。今まで楽器全く触ったことなくても、ギター触ったことがない、音楽知識ゼロでも、そんなんでも頑張って10章まで続けていただければ10曲弾けるようになります。そんなコンセプトの動画、一緒に頑張っていきましょう。とりあえずこの序章の中でその10曲どんな曲を練習するのかをザザーっと簡単に紹介させていただこうかなと思います。ちょっと聞いてみてください。こんな10曲を練習します。紹介させていただきます。でちょっとね、今その画面越しに演奏を聴いていただくんですけども、ちょっとね、想像しながら、妄想しながら聴いてみてくださいませ。どういうことかと申しますと、今画面越しにちょっとこの演奏を聴いていただくんですけれども、この画面越しの演奏が10章まで全部終わった後はあなたの手元からなります。僕が演奏して今画面越しに聴いていただくんですけども、10章まで全部あなたが頑張っていただければ、この10章後にはあなたがこの音を奏でてるんですよ。これはパナいぜ、これはすごいぜ、ワクワクしない？すごくない？そこに向けてちょっと頑張っていきましょう。じゃあ曲紹介いきます。この10曲を順番に練習していきます。まず1曲目、例の超名曲糸でございます。なぜ生きているのかも、私たちは何者のやつですね。超名曲でございます。記念すべき1曲目はこれでございますよ。2曲目、福山雅治さんの桜坂。君は徐々に幸せに風にそっと歌うよ、これでございます。3曲目、生き物係さんの桜つながりで桜でございます。桜ひらひら舞い降りて落ちて、これでございます。4曲目、スピッツさんのロビンソン。新しい季節はなぜか切ない日々で、5曲目、彩香さんの三日月。君がいない夜だって、友がパパもなかないよ、頑張っているからねって、6曲目、ちょっと夏メロ、ブルーハーツのトレイントレイン。栄光に向かって走る、タワー列車に乗って行こう、嵐のままで飛び出して、タワー列車に乗って行こう、これでございます。6曲目、あいみょんさんのマリーゴールド。やばらんからの嵐の君が揺れたマリーゴールドに似てる、こんな感じ。次、牧原紀之さんの世界に一つだけの花。超名曲ですよね。花屋の店先に並んだ、いろんな花を見ていた。9曲目、辻彩乃さんの風になる。ビュティラパラパピロパラパラパラパンポンポンポン、ビビパピパパパン。
記念すべき10曲目、最後の曲はサザンオールスターズさんの津波。3つ目、この10曲を、この初心者は小力シリーズ、アコギを買ったら見てほしい動画の中でバーッと練習していきます。さっきも言いましたけども、この動画からスタートして、1章から順番にクリアして頑張って練習していただければ、今の10曲は全部弾けるようになるんでございます。ちょっくら大変なこともあるんですけれども、あるとは思うんですけれども、頑張って練習を続けていきましょう。この序章からスタートして、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 って、こう10章までこうバーンとガーッと練習して、こうね、乗り越えてならば、またね、このね、序章のこの動画にね、ちょっと戻ってきてほしいんですよ。この全部の序章をね、バーンと乗り越えてならばね、一回ここにまた戻ってきてほしいんだ。なんでかっていうと、今この僕の演奏このバーンと聴いていただいた時に、多分皆さんは、その画面越しに見てて、ちんぷんかんぷんだと思うんですよ。もう、なんだこの人何やってんだろうみたいな感じ。全然やってることわかんねえ。なんでその指動くんだろう、意味わかんねえみたいな感じになってると思うんですよ。けど、この10章までザーンっていけば、その今僕が弾いた10曲がもう弾ける状態になってるから、またこの序章に戻ってきた時に、全部がね、見えるんですよ。ああ、なるほどな。確かにこういうことだわ、みたいな感じで、すごいこう納得いくというか、腑に落ちるというか、なんていうか、なんか今までわかんなかったものが理解できる喜びみたいなのがね、すごいこう出てくると思うんですよ。だからね、ちょっとね、もう長い道のりではあるんだけども、10章までこうズバババッと言ったならば、この序章の動画をまた見ることを楽しみにしてほしい。すごい充実するというか満足感高くなると思うから、もうすぐ俺めちゃめちゃ上手くなったやんけみたいな感じになると思うんで、ちょっと頑張ってそこまで練習していただければ幸いでございます。うお早く頑張るぜ、うお早くやりたいぜという方は、そのまま次の動画に進んでいただいて構いません。ちょっくら余談と言いますか、前準備がありますので、その話に付き合ってもいいかなという方はこのまま、動画を視聴くださいませ。とりあえず焦る方は次へどうぞ。はいその準備というのは何かと申しますと、二つの用意してほしいアイテムとチューニングについてということです。二つの用意してほしいアイテムとチューニングについて。やっぱりこう、楽器をさ、やったことがなかったりさ、初めてギターを触るとさ、用語とか道具とかわかんないし、チューニングって何よって感じになるじゃないですか。だから、最初ギターを始めたら、まず最低限は用意してほしいものと、最低限は覚えておいてほしい知識について、この序章の中でお話をさせていただきます。もしよければね、メモとか取りながら、ご覧いただけると幸いでございます。まず用意してほしいものが2つございます。それは何かと申しますと、カポタストとチューナーというものでございます。カポタストとチューナー。まずこのカポタスト。ギターの初心者セットとかを買うと、おまけでついてきたかもしれないんですけども、持ってる人はね、OK です。ただし、そういう初心者セットとか買わずに持ってない人はですね、ちょっくら、なるべく早めに楽器屋さんに行ってこれをゲットしてきてください。安いやつだと1000円ぐらいなんですけども、これはだいたい3000円ぐらい出せば買えるかなというようなアイテムでございます。いろんな形状あります。こういうカイザーっていうメーカーのこう握るタイプだったりとか、あとこうね、握らなくてもこうネジで回せば、ね、抑えられるタイプとかいろいろあるんですけれども、どれでもいいです。楽器屋さんに行って、初めてカポ買うんですけれども、どれ買ったらいいですかねみたいな感じで言えば、この辺おすすめですよみたいな感じで進めてくれるんで、まあ予算と見た目と、操作性、まあその辺をね、バーッと見て、ノリで決めちゃっていいです。どれでもいいです。ただ、ちょっと気をつけたいのが、このカイザーに関しては、これ結構ね、握力が必要なので、手の小さい方とかね、お子様とかね、ちょっとこれ厳しいと思います。小学校とか、小学生とか結構ね、みたいな感じで止めてる光景をよく見るので、小学生とかお子様、もしくは手の小さい方、握力の弱い方は、こういうネジ式のものが良いかと思いますので、その辺はちょっとご注意いただければ幸いでございます。安ければ1000円ぐらいで売ってますので、とりあえずカポタスト1つ用意してくださいませ。これは、これから10章までバーっと練習する中で必ず必要になるアイテムなので、絶対に用意してください。で、もう1つ、チューナーを用意してください。チューナー。ギターのこの弦をチューニングする機械でございます。で、このチューナーは、こういうクリップチューナーっていうね、その実機がなくても、iPhone アプリとか Android アプリの中でも、そのチューナーってあるんですよ。で、まあ、それでもチューニングできるんだけれども、こういうクリップチューナー、実物、ぶつかった方がね、絶対便利だからね、これはね、一つ用意していただきたいです。僕のおすすめとしては、この TC エレクトロニックかなのユニチューン。ポリチューンじゃなくてユニチューンというものがおすすめです。大体まあ4,000〜5,000円ぐらい。で、そんな4,000〜5,000円も出せねえという方は、このコルグというメーカーの PC2 というチューナーがおすすめです。
これは1500円ぐらいで楽器屋さんに売ってると思うんですけども、これでも十分。ただまあ予算出せるよっていう方は、この TC エレクトロニックの、ユニチューンを揃えていただけると、嬉しいなという感じです。どっちかで構いません。で、まあ、すでにね、初心者セットの中にチューナー入ってて、チューナー持ってるよという人はですね、そのままで OK です。ただ、チューナー持ってないよ、カパタスト持ってないよという人は、これからちょっと用意していただければ幸いでございます。そんな感じ。カポタストとチューナー、必ず用意していただけるとすごく嬉しいです。そうですね。カポタストは必需品。これ必須。チューナーは任意だけども、できれば買ってほしい。あった方がね、絶対便利。アプリとかいるもん。絶対便利。絶対便利です。そんな感じ。では、その次、チューニングの方向についてお話をさせていただきましょう。チューニングは別に、説明受けなくても知ってるよっていう人いらっしゃるかと思います。別にチューナー持ってるし、別にチューニングわかるから別にその話はいいかなっていう人は、そのまま次に進んでしまってくださいませ。ちょっとね、覚えてほしい、覚えておいた方が便利な知識とともに、チューニングの説明をさせていただこうかと思います。チューニングの押し方、ベベンベベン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 。このクリップチューナーというものを、このギターのヘッドというパーツに、くくりつけます。こんな感じで、ババンつって。で、電源を入れると、まあ何かしらの表示が、ここ出てくると思うんですけれども、この状態で弦をブーンと鳴らして、このペグというパーツを回して、弦の音を調節していきます。とりあえずまあ、何も考えずに適当に回してみてくださいませ。ブーンと弾いて、こう、回すと上がるじゃないですか、音程が。上がったじゃないですか。こっちが上がる方向、そしてこっちが下がる方向。そんなね、回してこうぶっ壊れるもんでもないんで、とりあえずまあ適当に遊びでなんか回してみてください。で、こっち行くと上がるんだなって感覚をつかんでいただければ幸いです。この音が変わる、上がってますよね、音程が、うーんうーんって感じで、こんな感じで、ペグというパーツを回して、超弦チューニングをしていきます。で、このチューナーの電源を入れて音を鳴らせば何かしらの表示が出て、それを見ながらこのペグを回して調整していくんですけども、すごくまず大事なポイントが一つあって、このチューナーさんは僕が何弦を弾いてるかは一切判断しないんですよ。大事なことでもう一回、このチューナーさんは聞こえている音だけを判断しているだけなんで、僕が何弦を弾いているかは一切判断してないんです。僕が6弦弾こうが、4弦弾こうが、5弦弾こうが、どの弦弾こうが、細かろうが、太かろうが、この人は何弦弾いているかは一切判断しないんですよ。単純にその聞こえた音に対して、この人はここに合わせたいのかなみたいな感じで自動判別をしてくれているだけなんです。ここがね、要注意。で、とりあえず、軽くやってみるとすると、一番太いこの6弦に関しては、E という、音に合わせます。アルファベットで ABCDE の E。 このアルファベットをまず E を表示させて、この C とか D とかこういうんじゃなくて、ウェーンと E まで持っていって、で、この E の今ちょっとこの下がってるんで、これを真ん中に持っていってあげると、こっちが分かりやすいですね。なんかその赤いピピって出てきますよね。このピピって、ペペってのが出てくると、合いましたよっていう、なんかそんな感じの合図です。何かしらの音を鳴らして、この真ん中に合わせていって、で、チューナーの機種によってはね、背景が赤くなったりとか、なんかこの表示が変わったりとか、いろんなタイプがあるんですけれども、この上のチューナーの場合は、この横の線みたいなのが動かなくなるのがポイント。こっちのチューナーに関しては、横の赤いのがペペって出てくるのがポイント。これがその合いましたよっていうポイントでございます。E という音にぴったり合いました。で、この E とか D とか、なんかね、G とか悩んでんって感じがするんですけども、これはね、もう先に覚えちゃいましょう。そんなに、難しいことでもないんで、もう先にババッと覚えていただけると幸いでございます。よかったらメモしといてくださいませ。1、2、3、4、5、6。1弦、2弦、3弦、4弦、5弦、6弦。とある中で、1弦が一番細い方の弦でございます。で、6弦が太い方の弦です。で、この弦にそれぞれ、合わせるべき音、音名、アルファベットがあるんですけれども、そこをですね、ちょっと待って、すごい、意見パチこいた。そこをぜひ覚えていただけると嬉しいです。こんな感じ。まあ、そんなにたくさん覚えるものがね、あるわけではないんで、1弦から E, B, G, D, A, E。E, B, G, D, A, E。こんな感じで覚えていただければ、幸いでございます。
で、このそれぞれの音を、合わせるんですけれども、さっき言った通り、そのね、チューナーは何弦の音を鳴らしているかを一切判断してくれないんです。だからまず、ちょっともう一回やってみましょうか。今、6弦の音。合ってるから今、いいって出るけども、例えばこれが、こんな感じでずれたとしましょう。C と出てます。アルファベット順に音が高くなっていくので、A、B、C、D、E まで。今 C、A、B、C ですけども、実際は A、B、C、D、E に合わせたいんで、とりあえずこのまま、バーンと上げていきます。そうすると、ある程度のところでこの E という表示が出てくるんで、これでだいぶ近くなりました。あとは、このアルファベットじゃなくて、この真ん中のラインといいますか、この微調整のところを見ていて、しっかりこう真ん中に合わせてピカピカっていうのが出てくれば OK。 これで6弦の長弦が OK になりました。その次5弦は A です。5弦は A の音です。まあ、これは合ってしまってるんでね、もう A って出てきますけども、例えばこれがちょっとずれたりとかすると、これも小文字の B なんで、こっちは B ですね。 B って出てきてるんで、 A、B で高いと言われてるんで、下げてまず A を出してあげる。出てきました。で、まだちょっと高いって言われてるんで、このまま下げて A の真ん中のところにぴったり合わせて OK。 こんな感じで、合わせていってあげましょう。で、ここのね、調弦をしているとき、チューニングをしているときに、ちょっとまたこう初心者の方がですね、つまずきやすいポイントが一つあるんですよ。なんかね、ややこしくてごめんなさい。なんかもうちょっとこうね、やりやすいのがね、あればいいんだけどね。ちょっと大変なんだ。それはね、何かと申しますと、このシャープとかね、フラットっていう存在。まあ、音楽の授業でなんかそういうの見たような気がするなっていう方、少なからずいらっしゃるかと思います。これね、シャープはね、上だと思ってください。井上。井上。こっちのフラットに関しては、B 下。下だと思ってください。例えば、チューニングをしました。ベベンベベンベベベンベンつって。でもこの E フラット、このフラットっていう表示を見落としてしまって E フラットに合わせてしまいました。これね、意味がないんですわ。E フラットはね、E よりも下っていう音だから、E フラットは E の下ってことなんで、E とはちょっと違うんですよ。なんで、音を上げてあげて E フラットって言われてるんで、E フラットじゃなくて音を上げて、まず E にしてあげて、このフラットを取ってあげる必要があるんです。同じように D シャープとか予言をチューニングしてしまっても意味がないんですよ。E、D シャープじゃなくて D を下げてあげて D に調弦してあげないと、どうしてもこの狂ってしまうと。本当すごいめちゃめちゃ音痴な感じになってしまうので、しっかりこのシャープとかね、フラットとかついてない状態を、キープして調弦をしてあげられると良いかなという感じです。そんな感じ。最初はね、これね、チューニングね、すごい時間かかる。もうすっごいめんどくさい、本当に。もう下手したらね、15分とかかかるときもあって、もう俺いつまでこれ合わせなきゃいけないんだよ、みたいな感じに、なるんですが、最後にちょっと、軽くチューニングのコツみたいなお話をさせていただきますので、もしよければそちらの方も参考にしていただければ幸いです。少し余談タイムでーす。チューニングとか OK、早く練習したいぜという方は、お前話が投げようと思った方は、そのまま次の動画に進んでみてくださいませ。余談タイム、おいえー。なんかこの E とか G とか B とか何なのよって思うじゃないですか。何そのアルファベット、どういうことみたいな。6弦がいいって何みたいな。どういうことよって思うじゃないですか。これね、ちゃんとね、理由があるんです。音楽の授業をちょっくら思い出していただきたいんですけども、ドレミファソラシっていう言葉を使ってたじゃないですか。ドはドーナツのド、レはレモンのレみたいな感じで、ドレミファソラシという言葉。ドレミファソラシという音。この言葉、実はイタリア語なんです。イタリア語。ドレミファソラ、シ、シ、シ。ちょっとイタリア語読みがわかんないんですけど、実はイタリア語なんです。それぞれの音の音階に対してイタリア語の名前がついてるんですよ。で、メロンは南売り、ウォーターメロン、あ、ウォーターメロンとか、ウォーターメロンはスイカか。いろいろこうね、日本語とか英語とかあるように、それぞれの音名に対してイタリア語もあれば英語もあるし、ドイツ語もあるし、日本語もあるしって感じで、いろんな各国の言葉があるんです。ただ、ギターとかベースとかドラムとか、こういう西洋楽器に関しては、英語を使うことがすごく多くて、チューナーはイタリア語表記じゃなくて、英語表記にしてるだけなんです。で、その英語表記って何やねんって話になると、C、D、E、F、G、A、
B という表示なんです。だからさっきその 1,2,3,4,5,6 弦がありまして、 E は、1弦は E です B ですとかってやったけれども、これをその言ってみれば、イタリア語に直せば1弦はミ、2弦はシ、ソ、レ、ラ、ミの音に合わせているっていうような段階なんです。だからさっきその E の音がその例えばその6弦は D に合わせてしまったってなると、6弦がレになってしまうんで、これはね全然 NG なんですよ。6弦はミの音っていう風に決まってるんで、ちゃんとこのミフラットでもなくミシャープでもなくミの音に設定をしてあげる必要があるんです。こんな感覚です。別に覚えておく必要はないんですけれども、まあなんとなくねその感覚で掴んでおくと、これから何かと腑に落ちるかと思いますので、なんとなく頭の片隅に置いといていただければ、幸いでございます。そんなバッチリ覚えなくてもいいです。なんとなくでいいです。なんとなく理解していれば OK。で、その次、チューニングのコツに関して、バランバランバンバンバン。最初ね、このね、チューナー、ペグをちょっと回すっていう動作がね、すごい難しいの、最初。なんかこう、どうしてもなんかね、行き過ぎたとかね、ああ、戻り過ぎたみたいな感じになっちゃうじゃない。だからね、ほんとね、もうね、ほんともね、すごいちょっと、もう親指と人差し指でこのね、形を固めて、ほんと指先でこの、ちょっと握ったりとかして、ほんとちょっとずつ腕を使ってグイって回すと、もう速攻で荒の方向に飛んでってしまうんで、指先を使ってちょっとこうペグをつまんだりとか押し出してあげるような感覚で、腕は使わずに指先で微調整をしてあげましょう。大きく回すときはね、その腕バーンと使ってもいいんですけれども、 E が表示されました。で、まあ、ちょっとだけ下です、ちょっとだけ下です、このちょっとだけ下ですっていうときは親指を少し押し出してあげる感じで、こんな感じで回してあげると良いなと思います。で、コツ2つ目、あんまりこうねベンベン強く鳴らしていると、中段が混乱します。ベンベンベン、みたいな感じになっていくと、中段がわけわかんないわけわかんないって感じになるんで、一回ボーンと鳴らしたらしばらく置いてあげましょう。そうすると中長ね、音聞きやすく判別しやすくなるので、一回弾いたらしばらく伸ばす。で、ちょっと音が消えてきたらもう一回弾いてあげる。で、こんな感じでまた切れてきたらもう一回弾いてあげる。こんな感じでゆっくりゆっくり一つ一つ弾いて、丁寧に弾いて中長に音を聞かせてあげると、中長が判別しやすくなります。で、それでもこの中長の反応が悪い場合は、意外とこうね、クリップ中長がヘッドにくっついてない時が、あるので、この、設置の仕方を見直してあげましょう。このクリップ中長はピエゾって言って、その音をね、その耳で、聞いてるんじゃなくて、この振動で聞いてるんですよ。ブブブブブつって、このギターのヘッドの振動を拾って音を判別しているので、まあ変な話なんですよ。こうつまむような、挟まり方をしていると、振動をしっかりキャッチすることができずに、あんまり聞こえない状態になってしまうんです。でもそうじゃなくて、このゴムの面がヘッドとしっかりこうべったりくっつくように、してあげると、チューナーも音を聞きやすくなってくるので、さらにチューニングしやすくなるかなという感じでございます。そんな3つのことをぜひ覚えておいてくださいませ。1つ目。めちゃめちゃ押し出すようにちょっとずつ回す。二つ目、できるだけ伸ばす。で、音が切れたら丁寧にもう一回弾いてあげる。で、三つ目は、中段の反応が悪ければできるだけヘッドにこうべったりくっつくように、クリップ中段の位置を調整してあげる、そんな感じでございます。長々と喋りましたけども、以上がこの序章の動画でございます。カポダストクリップチューナー、そしてチューニングの仕方、そして音名なんたらかんたら、いろんなお話をさせていただきましたけれども、まあなんとなくね、頭の片隅に置いていただいて、次の動画から頑張って練習に励んでいただければ幸いでございます。それではだいぶ長くなりましたけども、この動画はここで終わりにいたしましょう。次の動画からバリバリと練習に入りますので、頑張ってギターを用意して、カポダストチューナーを用意して、チューニングをして、次の動画に進んでみてくださいませ。行きましょう、頑張りましょう。それでは次の動画へどうぞ。